暑い夏にぴったりなのが土合駅下り線ホーム。なんとここはどんな酷暑でも15度前後。そこは地上から462段下の地下トンネル。今回は真夏の土合駅に遊びに行ってまいりました。話題の駅舎カフェにも行ってまいりましたよ。それでは出発進行。桃の乗り鉄日記。ご乗車くださいましてありがとうございます。上越線普通列車の長岡行きです。土合駅へは水上駅から上越線に乗り換えてわずか2駅。水上駅を出ると深い森の中を走っていき、指須駅ホームの手前から続く新清水トンネル。指須駅、そして土合駅も下り線ホームはこのトンネルの中にあります。ドライはやっぱ寒いね。冬と同じ温度なの。寒い。だから鍾乳洞と一緒。始まりました。寒い。寒そうだよ。土合駅に着きました。イエーイ。だがしかし寒いね。いや寒いですよこれは。分かってたけど、土合ってさ、はい、夏は涼しく冬は暖かいんだよ。どうしてかこの、下りフォームはね。いやすごい寒いよ。やばいよ、手震えちゃう。すごい。ひんやりとした。こういうね、パーカー着てても寒いっしょ。寒いよ今だいぶ。コート着たいもんね。ね、着たいよね。コート着れるもん。いや、着れるよねこれ。風も吹いてるしね。そうなんです。風もね吹いてる。だからこれから行くドライブレッドのさ、ほらビールを、今保存してるんですよ。はい。私はビール飲むんですけど。っていうのもお酒がこうゆっくりと熟成させるのにはすごくいい空間なんで、ワインセラーみたいなもんでしょ。要するにそういうことだよね。だってこ安定してるわけだもんね。そうなんですよ。すごい。じゃあ夏のドア行ってみましょうか。行きましょう。の見て窓のもう結露しちゃってるんですよ。湿気がすごいんですよね。そういうことか。そうなんです。前も言ったように上に川が流れてるじゃん。それですごい湿度があるんですね。だからさらにさ増えた気がするね。ラゴ。あ、まだサユミンが気にしてた。触れるなって書いてた。書いてた。触れるなって。え？呪いの帽子？やだ。どういうこと？なんで触れるななの？前書いてた？人と目を見えるサユミン。私もう一個怖いの見つけたんだけど。何？帽子怖くない？忘れ物でしょ誰かの。なんでそこに飾るの？なんでここに飾るの？おかしいじゃん。あんななんかちょっともうさびれて。やめなさい。本当に無理だよ。無理無理。やめてやめて。やっぱりでもちなみにここに涼しいまた来たいですって書いてる人。あ、涼しい、まだ夏に来てる。すごいね。なんかいっぱい増えたんだね。増えてるね。7月とか書いてるから。いや、やっぱ私は一番これしかも隣に北関東暴走グレンタイって書いてるけど本物かな。そんなのいるのかな。なんか漫画でありそうな。ね、でも手紙形式になったんだね。ああ、そういうことも。手紙も書いて重ねていくんだね。うん、なんかどんどん進化していくね、この駅は。いや、すごいよ。なんかよくいるよね。ツイッターとかにもいるよね。シュタインズリエットかな。まだ日本という国の存在して2024年8月4日ここに誰か来るんでしょう。
いや、2050年から来ました。2049年に閉鎖されてしまったので来れてよかった。なんかカオスだな、最高だよ。その世界観面白いな、タイムトラベラーと昔はすっごい暗かったと。ここでダイエット特製ビール熟成中、これですね。1年を通じて低温で気温の変動が少ないこちらのホームで熟成させることで味や香りが穏やかに調和され、角の取れた円熟のクラフトビールとなりますってやつですね。真っ暗の中におそらくいますね。超見える、超見える。いやでも早速今日はね、限られた時間なので上がってみましょうか。この階段は338メートル462段あります。階段を上り143メートルの連絡通路を経てやっと改札口になります。はい、左ホームの高架は早押し583メートル、駅舎の高架は 653.7 メートルということで、つまり70メートルの違いがあるんです。すごくない？すごい段差だよね。10分ぐらいかかるということで、はい、これさ実際にきついよね。そうだね。いやいやいや、すごいな、これは。行きましょう。はい。ありがとう。お、ちゃんと、土木遺産のマークもございます。このさ、水がチラチラ流れてるのがすごいよね。涼しそうにさ、見えるけど寒いよね。一応これね、前の動画でもお話ししましたが、エスカレーターがつけられるっていうためにね、敷地があったっていう噂ですけどね。そうなりそうだったもん、なんか雰囲気。でもエスカレーター怖いって、こんな長いの。そうね。うん、そうそう。さっきワンコいたね。ねえ、さ。ちょっとこれ、犬の散歩にも来るような場所なんだね。うん。元気いっぱいに登ってったね。いや、ここからちょろちょろと流れてきてるのかな。すごい涼しげ。サイメンがこれ流しそうめんにしねよって言い始め、流しそうめんできるねみたいな。確かに。うん。ね、今初めて気づいた。ここが階段の真ん中です。何段かかってんだ。あ、でもここ、またここもか、ここ。何か。ここにも何？この、もうここ。何だろうね。ダイイングメッセージじゃん。ね、何だろうね。でもサイミン、気づいたことある？ちょっと気づいたことあります、ね。だんだん暖かくなってるんです。あ、そうかも。さっきのこぼれ感じた。体が温まってるんじゃなくて、外に近づけば近づけるほど外の気温に近づいていくので、だんだんこの暖かくなっていく感じも面白いです。どうですか？あ、暑いでしょう。運動したからじゃなくて、あのだんだん外の温度に、夏もなんか冬から夏になったみたいじゃない？いや、本当四季を感じるんだもん。いや、もうこの気温の違いも度合いの、それでさらにまた最後行きますけど、上りホームに行くと全く急に夏になるから。上り本はね、地上にあるんでね。あれもまたすごいんですよ。どうすか、さゆみさん。え、ダメ？疲れた？そう。いや、そんな暑くないや、まだ。確かに、ホテルよ。でもやっぱりさっきの下の凍えるような。美味しくなってきた。あ、もう一回行く？大丈夫。
これが土合の魅力のギャップ萌えってやつですね。ようこそ土合駅へ。そうなんです。だからどれだけトンネルの中が涼しいかってことが伝わってきますよ。そしてほら、そういう目見て、前来た時は雪だらけだった世界に川が見えますよ。ゴーゴーと流れております。ちなみにあそこにあるのは、突風がわーっと来た時に避けるようにこう分散させるようになっているものなんです。そうなんです。夏だね。夏だよ。でもまだドア焼きまだたどり着かないんですよ。まあまあサイミン知ってるだろうけどここからさらにあと143メートル。私でもここすごい好きよ。雰囲気あるよね。あるね。特にも夏だからさ、うん、夏休みの人がいない学校の廊下みたいじゃない？わかる？わかる。なんかいつもと違う賑わいがあまりないというかね。石造りでここかっこいいよね。かっこいい。ジャケット写真にある。うん。始まりました。これがさ、うん、現役の駅ってさ、すごいよね。ちょっと、うん、ねすごいよ、この色合いとかも。もう東京に住んでて鉄道が好きじゃなかったらさ、うん、駅ってもう本当に人がたくさんいてごちゃごちゃしてるイメージで、うん、まさかこんな天井が石造りでね、ちょっとこう、うん、無駄に長い確かにそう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 だね。でも私はここが好き。この石造りの中に緑があるって絵のようだよね。本当に絵だよ。ちょっとアート、うん、アートだよこれ。芸術が爆発だ。あれ誰だっけ。岡本太郎さん。絶対意味違う。前回泊まりました。あの時は雪にまみれていましたが、今は緑にまみれています。いいですね。いいまみれです。そう、そしてやっと出口。着きました。改札口はここから17メートル。こんな表記が駅あるのすごいよね。すごいよ本当。はい、無人改札。いや夏の土台もまた良い。大自然ですよ、さゆみさん、はい、駅です、廃墟です、そして山々です。いやすごいよ、なんかひしゃげてるもんね。ドワイハウス、ドワイハウス、完璧である廃墟だけど、うん、まだカーテンとかがあるんだね。いや、こっから見ると普通なんですけど、反対側から見ると崩れてたもんね。なんかさ、すでに痒くなってきたんだけど、戻るか。やめておこうか。その一方で、ドワイ駅、盛り上がってきてますよ。まただって新しいカフェできるんだね。いいね。グランピングパーク&カフェ。へぇ、すごい。駅前カフェが、あ、ちなみにほらさっきいたのサイミンあそこだよ。ここか、そういうことね。そう、はい、あそこの、あそこの石造りのところにさっき歩いていたんです。そうだよ、山に続いていくってこと。そうです。あーすごい。そして駅、なんかかっこいいっすね。さあ駅戻りましょうか。あ、来ましたよ。行きましょう。お腹すいたわ。お腹すいた。そう、私たちがこれから行くのは駅構内の喫茶店モグラです。こちらは有人駅だった時代に使われていた駅務室を当時の姿を残しつつカフェに改装したもの。ハンモックとかもあるメニューはこちら。どれにする。はい、どうぞ先に。ホットサンドは半分に
切るので、ちょっと分けて食べられると思います。あ、でも一個ずつ食べましょう。ホットサンド一個ずつ。一個ずつお腹ペコペコ。ペコペコで。みなかみの美味しい水を使った地元のビールなども売っています。出来上がる間に店内キョロキョロ見て、めっちゃ光線飾ってる。いつの？ガジラじゃない？ガジラじゃない？国鉄線って書いてる。国鉄線って。すごい。前も話したあれですよ、最後、うん、最後の友人、無人会になる直前に会った駅バイトの女子、1985年。キャプテン翼すごいね。実際に使用されていた国鉄製帽で1丁ちゃんとこう履くて、あとトンネルの普通工事の貫通記念のリーフ、清水トンネルの開催1931年って、地元の方からの大変貴重なところじゃないよね。で90年ぐらい前の品でしょ。そう、このね、コーティン私持ってる。でのあとこっちは昭和45年の入場券だって、記念入場券。この時はさ、1日平均乗車人数は152名だが、谷川岳登山シーズンになると1200人もいたらしいよ。ここに、ここに、1日だよ。すごい。マノヤ。いっぱい背骨がずらり。そう、なんと切符売り場で食べれちゃう。すごいよね。嬉しいな。はい、うん、1978年ちょうど、やばいよ。78年ってもう今やっていうものがいっぱいあるでしょ、きっと、ね、北海道も見て、え、わ、待って、見たことない線がいっぱいある。すごいよ、北海道。いやー、すごい。嬉しいよね、これはね、これが見れちゃうんだもんね。これさ、ここに、はあ、すごい。これよく厚いね。うん、ちょっと。いや、すごい。あ、これだよ。あ、シャキーン。シャキーン似合います。なんか相当しょっちゅう被ってる気がする。あ、でも置いてないのかな。あ、でもそう。あ、でもそうだよね。外してるじゃん。すごいよ、全然違う。青函航路だ。わあ、すごい。78年か、すごい。はい、どちらまで行くんですか。え、ちょっと隣の駅まで隣の駅は指そばでお願いします。指そばで、指そばで、はい、終わりました。ここに乗れちゃっていいですか。お願いします。動きが本物だ。ありがとうございます。100円ですか。絶対100円じゃない。はい。まずはみなかみの農園で採れた梅を使ったみなかみ梅スカッシュをいただきます。梅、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 思ったより梅。すごい、ちょうどいい甘じょっぱさの梅。いいですね。うん、だって夏にいいね。染みております。これでサワーにしても美味しい。お酒入れてもありだね。はい、いいですね、うん、駅でのんびりね、まったり。そしてお次は肉風堂のウインナーが来ました。みなかみの美味しい精肉店、育風堂さんのウインナー盛り合わせ。じゃあ、はい、育風堂の、もうさ、前回のバ、うん、あのドライビレッジ泊まった時に、うん、育風堂の美味しさをうちら知ったから、ね、もう知ってますからね。どう、これはジューシーだ。
染みてますか？めっちゃ美味しい。染みてますね。一回丁寧に作ってくれたらさ、うんうんうん、美味しいわ。美味しそう。飲みたくなるね。だよね。絶対そりゃそう。めちゃくちゃボリュームたっぷり。これもまた育風堂でしょ。すごいよ、これがボリュームすごい、ボリュームがすごい、すごい熱々で引っ掛けで、いただきまーす。ゆいちゃん、あ、ボリュームがすごいからしみてます。おいしいボリュームすごいし、うん、一個一個野菜のシャキシャキ、そんな厚いシャキシャキしてて、卵もパンプする、トロトロ、いや、トロトロだね、めっちゃ美味しそうだよ。本当に美味しそう。ハムがまた良き、良きです。手がすごいことになりました。食べます。はい、かわいいよ、かわいいよ。これはまさか鉄の絵の中にウサギ色一匹いるの？あ、いるのか。山梨いそうだね、いそう。なんだ。ないよね、こういうの。いや、うまいよね。このさ、感覚。上手だ。そう、うまいのよね。ちゃんと色って言ってる。そうだよ。すごいです。画伯です。ここ無人駅なんで。乗車証明書がいるじゃないですか。下車するときにこれを見せて、ドア駅から乗りましたよという証明になるのです。今度は上りホームは、じゃじゃーん、全然違います。全然違うよね。サイミン、この状態で見るの初めてだもんね。前雪にすごい覆われてたじゃん。そう夜中見に来たじゃんね。そうだね。上りホームはこちらの方で、今度は逆にループ線でね、帰ります。地上の方から。すごい大自然。さっきの一番最初にいた地下からここに来ると、本当に一気に冬から夏に来たな。だとやっぱ日光ってすごいんだなって思うよね。上りホームで抹茶屋じゃもちょっと年代を感じますよね。さらにホームの先に行くと、昔のほら、かさ上げされてるじゃん今、の前のままのホームも残ってるんです。こんなになったんだね。そうなんです。で、雪に埋もるって分かんなかった。何もで、ほらここから本当だ、違う感じの昔のままのホーム。すごい、下見えるもん。下見えるの？どこだ？でもいい、ポスターにしたくなるね、ここ本当。ここでパーって入ってきたらまさに、ね、あ、ね、そうだね、撮りたくない。でもね、撮ってて乗り過ごしたら大変だからね。そうだね、カバンがみたいなあっつって横取りとは、横取りとは横取り装置のこと。いわゆる特殊な分岐装置です。主に作業用車両を留置するところなどにあるそう。いや、でも風がやっぱ気持ちいい。山の風だね。ね、いい。引っかかったの？そして来ました。というわけで、本日は夏のドアをご紹介しましたが、どうでしたか、セイミン？はい、暑い。すごかった。さっきさ、動画のオープニングの時は、めっちゃ寒い寒いって言ったじゃないですか。震えてましたよ。今暑いもん。汗が止まらない。っていうのも、先ほど動画内で説明したように、トンネルの中はね、全部が変わらないんですよ。冬でも夏でも。でも、出た時に、少しずつ上がっていった時に、冬だったら逆にだんだん寒くなっていって、夏だったらこう、湿っぽい夏の風がわーっと入ってきて、
外に出ると太陽がさんさんと輝く、こんな場所に出るという。ね。すごいよね。いや、すごいよ。いや、ドライヤーマジでギャップ萌えですよ。萌えだよ。萌えた？萌えた。キュンです。で、あの、駅茶、前はね、あの、グランピングでお世話になった、ドライブエッジさんのカフェモグラで、美味しいホットサンドと、私は梅ソーダと、さらにウィンナーまで食べて、はい。一個一個丁寧に手作りしてくれるから、時間かかるんだけど、和使いあるし、うん、なんなら、ここって、のんびり時間を過ごせる場所だから、待ってる時間もまた幸だよね。幸でした。いや、のんびりと、いつもよりも時間がゆっくりと流れる、この大自然。ぜひぜひ夏休み遊びに行ってみてはいかがでしょうか。さて、ちらここから、また、登りに乗って、はいループ線を回って、はい。みなかみの方に戻ろうと思います。はい。またねー。またのご視聴お待ちいたしております。上りの土合駅からみなかみ駅はループ線を通ります。くるりと回りながらまた次の旅へ。今回はここでおしまい。またのご視聴をお待ちいたしております。高評価してくださったらとっても嬉しいです。最後までご視聴いただきどうもありがとうございました。